まさに、ゲート。はい。どうも皆様、こんにちは。うまい棒です。今日実況プレイパート54くらいやっていきましょう。はい。まさにゲートですね。はい。これちょっとね、ネットの方で QR コード読み取りまして、まあ、もらいました。はい。まあ、そういうわけなんですが、今回は重大発表があります。はい。なんと、新しくね、マイデザイン制作いたしました。はい、マイデザイン制作しまして、それを今から公開したいと思います。はい。だからこういうなんか、KB みたいな格好もしてるんですよ。まあ、ということで、今回僕が新しく作ったマイデザインはこちらです。ちょっと、隠してと。よし。こちらです。はい。青鬼ですよ、青鬼。作りました、これ。はい。もともとちょっと青鬼のマイデザインが欲しかったので、ネットで探したところなかったので、ちょっとね、しょうがなくて自分で作りました。はい。2時間かけてね、作りましたよ。はい。まあ、青鬼やった方はわかると思いますが、柵越しにね、青鬼が見てるやつをちょっと再現してみました。こちらの方も夢で配信したいと思うので、どうぞ欲しい方は、まあ、夢に来てくださいな。ということです。はい。ということで、やっていきましょう。で、今回は、まあ、主にこれくらいだけなんですけど、まあ、まだやることあるか。ちょっと、それで僕が作った目的はですね、ちょっとあれを、ちょっと部屋の中に貼って、来た人を驚かせようと思ったんですけど、衝撃の事実が発覚しちゃいましてね。今からその衝撃の事実、ちょっとお見せします。はい。よいしょ。ふぅ。まあ、ここはね、逃走中で使うためにやってんですが、この奥です。あれ？あ、しまった。ここに戻したんだった。じゃちょっと、お見せします。で、これ片方に青にやりますよね。で、次にもう一つの方も、残り半分の青鬼のやつをやろうとすると、なんと、間に隙間ができちゃうんですよ、これ、まさかの。はい。ちょっとそれがなんか、残念ですね。はい。すごくと僕わかんなくて、とりあえずこれくっつけられるのかなと思って期待してやったんですが、無理で、なんか、悲しい結果になっちゃったわけですよ。はい、ちょっと、悲しいです。はい。ちょっとほんとすいませんね、ほんと。ってことなんで、まあ、青に欲しい方はぜひ来てください。はい。よいしょ。よし。まあ、この部屋もね、逃走中の際に使う予定なのでね、まあ、お楽しみにしていてください。で、今回やりたいことは終わったね。うん。じゃあ、終わろうか。まあ、いいや。じゃあ、ちょっと。やっていこう。だいぶ部屋も変わってきたね。さてさて、じゃあちょっと、花時計も完成したし、じゃあ、久しぶりに公共事業の式典やりますか。はい。花時計完成しましたね。じゃあ時間もいっぱいあるんで、うわ、こけえな今日は。まあ時間もあるのでね、ちょっと、ブラブラしながら、役場行きましょう。はい。お、どうしたキッズ。あら、エース。あんたいいもの持っててない。いいもの？ダメ、オーブンスクリーンダメ。ダメだよ。お前まだここで配信プレゼントだぞ、お前。だってお前郵便局行け、郵便局。郵便局行けばもらえるぞ、お前、これは。郵便局に今すぐ行け。お前、配信プレゼントでこれもらえるから、郵便局で。ちょっと行けよ、おい。うわ、あいつやだわ、ほんと。なんなんだ、あいつは。ね。さて、お、来たよ、キモガエルくん。いや、じゃあお前じゃない。僕、昨日よりちょっぴり大人っぽくなってないでしか？知らねえよ、昨日なんて知らねえわ、俺。はい、いや。日が高くなってきたな。さすがのうちももう眠くないよ。まあ、当たり前でしょ。配達したよ。で、配達？あ、はい。前頼まれてました。はい。覚えてない。覚えてない。はい。
すいませんね。で、ちょっと、すいません、カメラを固定します。はーい。よし、あー、くそ。いやー、僕もね、偽トロキャプチャー使いたいですよ、そりゃね。そりゃ、偽トロキャプチャーも使いたいんですよ。はーい。ふぅ、やれ。じゃあ、やっていこう。お、来た、豚ちゃん。トンファン。いや、気分はどうだい、うまい棒くん。おしゃべりしよう。大岩さん。僕と彼女、友達以上恋人未満ってとこかな。なんかうざいね、こいつ、やっぱり。ナルシストだね、正直。ちょっと聞きたいな、これは大岩さんに。なんであの豚気持ち悪いって言うかな。お、誰か来てますね。じゃあ、いい人だったら勧誘しましょう。勧誘。冬のコンビニまでキャンプしてみて気がついたんだけど、この村で何かが僕と同じ感じがするんだ。知って言えば匂いかな。え？で、引っ越しておいては気のせいだと思うよ。やだこいつ、引っ越してきてほしくないこいつ、気のせいだと思うよ。どうやら僕は嘘のように気持ちが高ぶっているみたいだね。かぁ。とにかく今は冬のツローライフのみ楽しませてもらうよ。はい。やっぱね、もっといい人来てほしいよ。かっこいい人とかさ、かわいい人とかさ。この村正直言ってそういう人いないよね。かっこいいのもいないし、かわいいのもいない。なんて微妙なんで、ここは。この村は微妙。うん。だからさ、来てほしいんだよ、住民に。なんか、いい感じの人に。で、間違えて商店街来ちまった。あ、やっぱ来てほしいんですよ、そりゃね。うん。ふぅ。ちょっと。ほんと、しんどい。最近ストレスがね、もうやばいんですよ、ほんと。はい。なんか、しずえさんとも雑談したよね、なんか。雑談を。オッケー。よし。今、誰のモノマネかと思った人は高評価お願いします。はい。うわ、花多いね、やっぱり。はい。あ、全員メスじゃん。僕以外全員メスというね。あ、違う、豚いた。豚いた。はい。やったね。うん、うんと。はい。よし。はい。はい。ありがとうございました。ふぅ。いやー、ほんともう、チャンネル登録者126人。126。ついにね、救急も超えちゃいましたね。はい、嬉しいですね。じゃあ、何しようかな。じゃあ、ちょっと新しい公共事業やってからね、ちょっと、あれ、師匠のとこ行こうよ、久しぶりに。かなりお久しぶりだな。そうやさ、いつも1個サインで開けてるけどさ、3個開けるとどうなんだろうね。てことで、やってみよう。気になったらやってみよう。はい。ふぅ、やれ。トリッスー。よし。またいくつか公共事業増えました。はい。皆さんのおかげでね。公共事業と。あ、間違えた。やめない。公共事業。新しい事業。よし。カフェも作りたいよ。まずは役場の改築は僕には早いと思う。何これ目に変な時計。何じゃこれ。他に、何これ。手押しポンプ。へえ、こんなのもあるんだ。
そうだな。じゃあ、メルヘンな時計やるか。やるか、メルヘンな時計。やります。はい。では、行きましょう。ふぅ。よし。やっぱね、メルヘンのね、街灯がある近くがいいよね、やっぱ。メルヘンだからね。じゃあ、とりあえず、適当に、この、よし。ここはどう？よし。あれ、これ道の真ん中できてるね、これ。ダメダメ。お気に召しませんでした。はい。よし。ここ。ここはどう？よし、来た。よーし、いいね、いいね。ここ決めちゃう。よし、よし、よし、よし。はい。で、あとはね、もう、これを完成させて、あの、豚屋ちゃんが出てって、それでもう、ハッピーエンドですよ、ほんと。豚がいなくなればさ、カフェもタワーも作れんだよ。こんな嬉しい話じゃないって。ね。なんでこんなとこに家建てんのかね。村長に無断でね。ほんと困るよ。ほんと困るわ。うわ、転ぶ。人の悪口言ったから転ぶ。ふぅ。やれやれ。お、来た、厚化粧のおばはん。や。いや、久しぶり。あ、なるほどね。びっくりしない。で、じゃあ、ちょっと、行こう。チャオッスー。いやいや。差し入れです。嬉しいな。よし、じゃあ、ドリアンの山、あげましょう。珍しく山ですよ、はい。え、こんなに？お、そんなに？いや、本当は、いや、いい、大丈夫です。はい。お願いしますよ。あ、いえいえ。よし、はい。楽しみにしてます。はい、どうもどうも、師匠でございます。泣くネタ、泣くネタ。あのね、よく映画見て号泣したとか言うよね。ああ、僕もね、よく映画好きだね。まあ、よくパイレーツ・オブ・カリビアンとか、ミッション・インポッシブルとか、ハリー・ポッターとかよく、はい、見てますよ。映画にも、映画館にも行ってますしね。結構映画は好きですよ。まあ、それは知ってますよ、僕もね。大声出して号泣したとかよく言いますしね。ああ、確か見てませんね。ああ、忍び泣き。へえ、そうなんだ。すすい泣き。ああ、なるほどね。むせび泣き。なるほど。ああ、確かにそう言えますよね。まあ確かにどうでもいいけどさ、まあね。うん。無視されると辛いんだけど。うわはん。やっぱ泣いてますね。はい。はい、ありがとうございます。じゃあ早速、泣こう。うわーあ、いいね、これ。くらえ！くらえ！水鉄砲！あ、くそ！こいつ、強い！水鉄砲！水鉄砲！何これ？何これ？自分で言っといても、自分で失笑というね、なんとも悲しい出来事。じゃあ、たぬきハウジング行くか、暇だし。もう、皆さんの見てないとこれ結構ローン払ってますよ、僕実は。はい、ちょっとすいません、ほんと。いいっす。はい。はい？あ、はい。あ、またできてましたね。ちょっと奥の部屋がちょっとでかくなってました。はい。ちょっと、あ、あと、よくコメントで、どうやってお金貯めてるんですかってコメント来るんですけど、基本的にいろんな家具とかを売ったりとか、住民の手伝いして稼いだりとか、あと他の人の村に行ってお金ちょうだいって言ったりとかしてます。はい、すいません。ってことなんでね。まあ、そういうわけです。ってことで、ご視聴ありがとうございました。まったねー。